で足は前向きます。はい。股関節を緩めて、膝を緩めて、先に膝緩めて、股関節緩めて、この姿勢を。で、大きく振っても頭が動かない。で、これがスローに変わっていくと、上手くなってくると、こう膝も入ってきます。膝も入ってきて、で、最終的にスローに持っていきたいんで、ここからスロー。ここまで。